山本正人、山崎武史の山々話ということで、はい、プロ野球生活32年、50歳まで現役を務めた山本正人、プロ野球生活27年、セパホームラン王に輝いた山崎武史がプロ野球界のマル秘エピソードを披露。トークテーマはくじ引きで決定。やっていきましょう。これはもう何回も、もう100回ぐらい引いたでしょこれ。いやいや、100回は引いてないでしょ。100回引いてない。高津慎吾監督、僕同級生なんです。あ、年一緒なんです。そうなんだね、うん、まあでも彼大学から入ってきてるんでね、うん、まあ、同期ドラフトではないんだけど、同級生の監督僕多いんですよ。あの高津監督、まあ、過去金本監督、尾形監督、うん、矢野監督でしょ、うん、今のオリックスの中島もそうでしょ、うん、5人もすごいな。すごいでしょ。まさの僕は同級生っていうより、ほとんどの球団の監督が年下、まあ、そういうことやね。あ、ちなみに年上は辻監督と原監督、あとはあの藤本さん、藤本監督はあれだ。あ、ね、はい、もうあとみんな下だよ。ということは僕ら年取ってるってことですね。まあ、そういうことになりますけどもまあまあでもね、高津監督ぶっちぎりだね。ちょっともう決まりだね。優勝はね、もう優勝は決まりなんで、うん、まあ、どうやって、まあ、仕上げていくかってことを考えてるんじゃないですか、うん、まあ、ここ最近のこのもうヤクルトスワローズはもうえげつないですね。いや打つしね。でもね、調子がいい人ばっかじゃなくて、悪い人もいるんですよ。それこそ山田哲人君も良くないし、あ、まあね、それからあのオスナもね、去年比べた打率はもう2割5分切ってるでしょ、ずっと。あの、あ、青木君もね、ちょっとあんまり良くないしね。良くないでしょ。良くない。まあでもやっぱ塩見、村上だけで得点しちゃうね、あの、ね、あそこ。そうなんですわ、あのチーム。僕ね、ちょっと将来三冠王村上君ないかななんて思ったら、今年あっても不思議じゃないね。もういや、もう射程距離ですよね。打点ホームランはだって結構抜けちゃったでしょ。打率だけですわ。とだって平成の最後の三冠王が松中君っつっても何年っていう、もう多分20年は経ってるでしょ、うん、20年ぐらい、うん、と令和最初の三冠王、ね、ちょっと見たいですけど、見たいけどね。その中でまあ、でも高津監督の話しないとね、まあ、チームは強いのはよく分かってるんですけど、どうですか印象としては。1年目の時は弱かったね。でも出足頑張ったんだよ、うん、出足結構いいスタート切って。だけど僕思ってるのは、高津監督の采配って意外と腹くくるのが早い。例えばあの作戦的にも前進守備後ろっていうのも意外と前進守備取らないんです、あの人、うん、もうあのいいから、もう取られてもいいからもう後ろ下がれっていうね、そういう腹のくくり方は1年目からやってて、まあ、今年もですね、やっぱりまあ打線がいいっていうこともあるんですけど、うん、まあ、それはね、やっぱり普通の、まあ、これ比較 しますけど、ドラゴンズとは全然違うんですね、うん、どっちかっていうとドラゴンズは前来い前来い前来いで、うん、取られたくない取られたくないって、まあ、それは点数が取れないからそうなんですけど、高津監督はどっちかというと下がれ下がれ下がれの方ね、うん、下げといていいよっていうね、うん、だそういう部分見てると、あ、やっぱりこう監督と選手の信頼関係がかなりできてんだなっていう、だすごく僕は作戦側から見るんですけど、ピッチャーのことに関してはね、やっぱり増さんがすごく分かると思うので、起用法もやっぱり全然違いますピッチャー。いやだから伊藤智コーチとね、高津監督でこの、うん、まあ、とにかく就任3年目だけど1年目からね、うん、こう着手してって2年目にはもう花咲いたっていうね、うん、だからずっとヤクルト打つけどピッチャーがピッチャーがっても何年も言われてて ね3年前ピッチャーひどいって言ってたんですもんね。そうなの、もう最下位になった時のね、うん、ひどいなって言ってたの。これ2年でね、新コーチ2人で立て直してね、こう清水君抜擢されこうマクガフをね、あそこで、もともといるのに あそこでしっかりあんまり良くなかった選手をこう立て直らして、うん、その他にもこう、ね、トレードを取ってきた今野君とかね、うん、配置転換が結構ね、だからあの時は石山とかを抑えに持ってきてたけど、今だいぶ前で投げてますもんね。だからああいうところのね、そういうところなんですよね、うまくね、うん、やってる。あと先発も、だ僕去年
やっぱ優勝した時の印象がね、やっぱこう無理して使わないなっていうか、ちゃんと自分の決め事は守るなって、こう奥川くん、ああそうでしたね、なんかね、なんか10日で本当優勝争いしてたら使いたいじゃない、7日で、7日で大丈夫だろ奥川みたいな感じだけど、やっぱ2年目の将来があるねピッチャーをやっぱり10日はずっと開けていく、それ最後の日本シリーズでも開けたからね、やっちゃいましたもんねあれね、あの後高津監督に会って聞いたことがあるんですけども、じゃあ7戦目が奥川くんだったのかって言ったら、7戦目は高橋奎二くんだった、でも投げ出さなかったのかって、いやもう8戦目考えてた、引き分けになった場合の8戦目を、あの去年の日本シリーズから12回引き分けあったでしょ、はいはいはい、引き分けの時に8戦目にその奥川っていうのはね、あらさ、そこまで俺だね、女、うん、も優勝してもう大手かけて奥川君投げてんならね、うん、俺行くでしょうみたいな感じだったけども、まあ、その辺がね、あの、まあ、落ち着いてる、もっと言うとね、あの就任して1年目最初勝ったけど負け始めても表情も変わんないし、いつも淡々としてるんでね、ああいうのがこう選手にいい影響を与えるのかなってね、負けても勝っても淡々とっていうのはね、あんまりこう表情を出さない、なんか落ち着いてるよね、腰をつけてやってる感じがね、あと使い方もすごくもう、移動ゲームは青木くんね、もうほとんど使わないし、まあ、でもその中で変わった選手が活躍するからね、あそこは。そうなんですよ、だから僕見ててもやっぱりピッチャー、先発ピッチャーあんまり考えるとそんなにいいっていうか、バカ勝ちできるぐらいのスタッフじゃないんですよね、投手陣、だからね、今もうベテランの石川も頑張って今現時点で4勝3敗でね、頑張ってるし、まあ高橋は 2年ぐらい経ちました。去年の日本シリーズが初完投だから、プロ。そうだよね。もうね、結構勝ってるし。で、小川が頑張ってるし。小川がね、復活したの理由があるのよ。何ですか？110キロのチェンジアップ投げ始めてから。急にね、あれをやり始めたんだって。だけど、もうこの前もドラゴンズ戦、あの110キロのチェンジアップ投げてたじゃないですか。うんうん、僕ら見てて怖ー思いますけどね、あれを度胸持って、あれが邪魔なんだって、意外と高いチェンジアップ投げてきてバッターにとって当たらんことはないんだけど、バンテリンドームでやった時のあの球良かったっすもんね、いや、まっすぐもね抜群だったっすもんね、まあまあでも本当にね、高津監督、まあ人柄なんていうのはもう僕はね、たまたまお付き合い昔からあるんで分かってるけど、本当にね、いい人ですよ、僕あんま喋ったことないです。本当に？いや、まあちょろっと会えばね、おっていう感じなんですけど。めちゃくちゃ面白いよ。人笑うセンスある。カラオケうまいしね。カラオケであのハワイで一緒にカラオケやって1000点取ったっていうね。何1000点って100点じゃないの？100点じゃないのよ。1000点だったの。おい、カラオケよりちょっと高津歌ってよって言ったら、あ、いいっすよって言って、なんかボンジョビの歌を入れて、英語の。で歌って、ピロリロリロって1000点って嘘だろ、これ全部1000点じゃないのって自分も歌ったんだけど、俺900何十点だった。そんな、ハワイのカラオケは評価が1000点がマックスなんですか？分かんないけど、たまたまその機会が1000点だったのね。ほんで俺は下は900何点ってあるわけね。分かんないけど、俺は900何点。俺と古田は900何点。いや、でもね、英語の歌だよ。まあ、一応メジャー行ってますから。一応メジャー行ってますから。ああ、そこそこ、ボンジョビですよ。行ってますから。あとは、高津監督はいつもホテルに帰るときに、こう、ね、ワイキキとかでちょっと飲んで帰るのね、みんなでこう3人で、まあ、10時ぐらいに帰るんだけども、必ず ABC マート寄ってね、あのパトロンっていうね、あれを買ってくのよ。何ですか、パトロンっていう、なんだ、酒、ウォッカじゃねえや、これ、テキーラ、テキーラをソーダ割りしてね、寝る前に飲むのが好きで、ね、お酒好きなんだ、パトロンっていうね、やつがあの ABC マートに売ってるの、それをいつも1本買って部屋帰ってソーダ割りにして飲んで寝るそうです。はい、まあ、そんなところかな、はい、はい、山々話、次回は一体どんなマル秘エピソードが飛び出すのか、乞うご期待。そして山々話では、山本雅人、山崎武史に聞きたいトークテーマを募集しています。アットマークドラホットプラスをフォローして、ハッシュタグ山々話トークテーマをつけてツイートしてください。採用された方には2人のサイン入りオリジナルステッカーをプレゼントします。チャンネル登録もお願いしますよ。